はい、どうも、へそばです。今日はですね、なんだかみんな幸せの島に行きたいみたいな怪しい島に挑戦してみようと思いますよ。ということでですね、幸せな島に行くにはこの謎の島、さらに島に乗って、この島がなぜか動くので、この島に揺られて、その幸せの島に行かなければいけないっていう、今この間に何回島って行ったんだっていうような、そんな感じでございます。なるほどね。出航していくのね。よし、レッツゴー、幸せの島に行ってみよう。この舵を握っている選手さんはちょっとムキムキすぎるかなと思っている。さて、おー、なんかすごいね、みんな。おー、来たな。めっちゃゲロゲロしてる。もうなんか飲まされてるものちょっとやばいのではないの？みんななんかもう出来上がってるどころの騒ぎではない。もうなんかガンギ待ってる、みんな。なるほど。みんなどんだけガンギ待ってるんだ。ガンギ待りすぎん？で、この下は？怪しい。怪しさしかない。この大臣っぽい格好の人は一体何を隠しているのか。あ、武器屋で出会ったと主張してくる人がいるが、主人公たちは全く興味がない。で、あ、この怪しい飲み物もらえるんですか？とりあえず一杯だけにしておこう。この飲み物はきっと飲みすぎるときっと危険を伴う。危険を伴う。間違いない。なるほど。非常に怪しい点がいっぱいあるね。バニーちゃんも、なんかヒールがとかひずめがとか、ひずめって何？みたいな。そういう感じだったので、きっと、そしてこの先フラグを立てるには、あの怪しげな飲み物をガブガブ一気飲みし、ぶっ倒れなければいけないのかなと思っている。というところで、行けるだけ行ってみようと思う。本当にこういう飲み方というのは、大人の飲み方ではない。行けるだけ行ってみようって言って、もうゲロっちゃうような行為は、もういい大人になったらやめた方がいいと思われる。そして囲まれるモンスター。この人たちは一体どういう経緯で？あ、もうなんか強制連行なんですね。大丈夫ですか？武器とか取り上げなくて大丈夫ですか？我々ある程度強いですよ。言っとくけど。なんかもう何事もなかったかのように剣を肩に刺し、ずんずん進んでいく主人公たちっていうところで、全く警戒されていない。この警戒のされなささは、さすがにちょっと我々といえども悲しみを感じる。すごい、見てください、この魔物の詰まりっぷり。半端じゃなく詰まってるよ。そしてジャミラス様。なるほど。お、お友達たちが石に変えられてる。これは？なるほど。これを石に変えて、あ、別にあの、ボデーは食べたりとかそういうことじゃないんだ。なんか石に変えた後、あの、魂的なものを食らうっていうような、なんかもうスピリチュアルな感じなのね。はい。どうも、犯罪者ですみたいな感じで並べられたけど、まあ軽く遊んでやろうかなと思いますよ。まずね、呪文とか使わない方がね、うちのチーム強いっていうね。てかもうあの頃は気づかなかった。こんなにあのかまいたちが強いと思わなかった。完全にあのかまいたちがもう今うちが持てる最大火力の武器な気がする。武器？技？ということで、サクッとジャミラスを退治することに成功しました。ジャミラスもすごい大したことなかったな。砕け散るか、そろそろ。様？誰かいるね。この鳥さんの他に。誰か他にもいるんだな、きっと。魔王オブ魔王みたいな。
めっちゃ余裕だぜとか言っておきながら、もうお気づきの方も多いと思いますが、チャモロだけ負傷してしまいました。後でちょっとザオラルでね、生き返そうと思いますよ。うん。ああ、そして魔王が倒されたことによって、今まで閉じ込められていた霊魂が、霊魂だけじゃない、メダルの王も解放されていく。メダルの王も自分家に帰っていったみたいですね。うん、よかったよかった。いやー、ということで、じゃあとりあえず家に帰ろうか。うん、みんなもうこんな生贄の場みたいなところにいてもしょうがないしね。よし、家に帰ろう。ということで、そういえばそう、運転してくれてた人も魔族だったけど、魔族っていうかモンスターだったけど、あれはどうにかなるのかい？誰か運転できるのかい？この船を。おや？今なんかジジイが運転したそうにしているところを見つけたけど、ジジイ大丈夫なの？ジジイ行けるの？おお、腕が鳴るわいみたいな感じね。うん。いや、ジジイ完全に動かしてる。ジジイもう余裕で動かしてる。すごいな、もう歴戦の漁師だなこいつ、マジで。もう若い頃取った絹塚的なあれですな。なるほど。もうこのジジイはもうあれですよ、もうイメージ的には今もうこんな感じだけど、イメージ的にはもうドクターストーンの化石のじいさんみたいな見た目になってるはず、きっと。リアルに近寄ってみると、うん、はい、もう感謝してくれ本当に。もうさ、君らもう石にされて魂抜かれるとこだったからね。うん、もういいだけ、もうそうだよ、母ちゃんをね思ってこれからも強く生きた方がいいぞお前ら。うん、なんか普通になんかさ、もうある酒飲んじゃってるけど大丈夫なの？この酒って飲んで大丈夫なものなの？うん、いや特にいいです、まだちょっと見たいところあるんで。うん、よし。なんかさ、さっきさ、バーテンダーが邪魔で入れねえなと思ったけど、余裕でここ怪しいなと思ってたよね。うん、そして問題の地下だ。うん、地下には何が眠っているのか。あ、どうもお父さん。あれ、おー、なんか変だなって気づいちゃった人もいたわけだ。っていうかもう何人かすでに犠牲になっている。そして宝物は取れない。いやー本当にさ、あれなんだっけ、いつからアバカムなくなったの。アバカム、アバカムがあればあそこも余裕で開いたはず。うん、おそらくだけど天空シリーズになってからアバカムなくなったんじゃなかろうか。うん、そう思います。詳しい人いたらぜひコメントで教えてください。うん、なんでこれドラクエ大好きみたいな雰囲気漂ってるけど、うん、実はね天空シリーズから上しかやってこないっていうね。まさかの暴露っていうね。うん、いや、ということでですね、第2の無道に続く第2の魔王ジャミラスを倒してね、うん、また少し世界が平和になったのかななんて思ってますけど。うん、え、何この島もらえんの？この島なんかもらえるっぽいな。おー、島動くよ動く動く。一体この島は何を原動力に動いているのか。あの島の先っぽにもしかしたらシルドラ的なものとかいるの？そういうことではない。いや、ということでですね、ひょうたん島を手に入れた主人公たちなんですけど、うん、まさかの普通に宿屋の親父がついてくるという結果になり、次回はこのひょうたん島に乗って旅をしてみようと思います。それではまた。